何、隊長のいないパリがつまらないんでさ、連れ戻しに来たんだ。じゃ、このバカはもらっていくから、みんなで仲良くしてな。大神さん、本当にまたパリに行くんですか？冗談でもないけどね。あ、そうそう、ヨネダってやつはどこにいるんだ？グランマとサコミズ。本当なんですか？嘘ですよね？心配しなさんなって。別に今すぐってわけじゃない。いずれさ。あ、そうそう、ヨネダってやつはどこにいるんだ？嘘？果たしてそうかな。私は得にならない嘘なんかついたりしないさ。本当にパリに行くんですか？ま、どっちでもいいさ。力ずくってのもあるからね。あ、そうそう、ヨネダってやつはどこにいるんだ？黙っているのがいい証拠だな。さ、行くぜ隊長。当たり前だろ、私が今言ったんだから。隊長を連れて帰るのは私の勝手だ。東京に残るのは隊長の勝手さ。ま、時間はある。それまで考えればいいさ。あ、そうそう、ヨネダってやつはどこにいるんだ？グランマとサコミズの旦那から手紙を預かってきたんだけど。すまないな、隊長。よ、隊長、起きてるか？ロベリアだけどさ、ちょっと酒でも飲まないか？大神さん、私、どうすれば。こんな時間に大神さんの部屋にいるって、みんなに知られたら。あ、はい、わかりました。あたしを待たせんじゃないよ。バカだからか？まあいいや。ほらほら、早く部屋に案内しなよ。
ここがあんたの部屋か。色気のない部屋だね。ま、いいか。寝る場所さえあれば困るわけでもないしね。楓とかいうやつ、ああしろこうしろってうるさくてさ、ああいう真面目くさいのとは相性が悪くてね、居心地が悪いったらないぜ。だからあんたの部屋に来てやったんだろう。今夜はここで寝かせてもらうよ。どうだい？もちろんただとは言わないさ。ん？どうしたんだい？何か隠してるのかい？私しかいない。それでいいんだね。いいだろう。そういうことにしといてやるよ。ほう、猫ね。猫なら泣くんじゃないのか？にゃ、にゃー。確かに猫にもいろいろとあるけど、この猫はタチが悪そうだな。どうしたんだ？私に何か言うことはないのかい？猫なんだろ？あそこにいるのはさ、そうなんだろ？にゃ、にゃー。本当に正直な猫だな。わかった。そういうことにしといてやるよ。それで刑務所にいる時にいろいろと考えたんだけどさ、私を副隊長に任命した時、あんたは私のことをパートナーって言った。そうなんだよな。私はあんたのパートナーになったんだって。パリ歌劇団の副隊長になったわけじゃなかったんだよ。早とちりするなよ。だからってパリ歌劇団の隊長を辞めるわけじゃない。逆さ、あんたが戻ってくればいいんだ、私の元に。さあ今度は私が聞く番だ。私のパートナーになりな。いいだろう。それであんたの心は本当に私のものになるってわけだ。あんたといれば何だってできる気がする。世界だって敵に回せる。どこまでも続く空だって手に入れられるよ。悪かったね。隊長はこの私がもらっていくよ。隊長、一生楽しませてやるぜ。退屈しないようにね。それじゃあ隊長、今日のところはこれで帰っておくよ。このままあんたと朝を迎えてもいいんだけど、それじゃあ困る人がいるだろう。
じゃあね。私は夜の東京でも散歩してくるよ。そうか。もう一度聞くのは無駄なようだな。ま、もともとあんたの返事なんてどうだっていいんだけどね。私はさ、欲しいものは力ずくで手に入れるタイプなんだ。あんたが欲しい、それだけは覚えておきな。いいね。それじゃあ隊長、今日のところはこれで帰っておくよ。このままあんたと朝を迎えてもいいんだけど。それじゃあ困る人がいるだろう。じゃあね。私は夜の東京でも散歩してくるよ。煮え切らないのは相変わらずだな。まあいい、待ってやるよ。私のパートナーになれば欲しいものは全て、望むもの全て手に入る。悪い取引じゃないと思うけどね。それに少しぐらいなら浮気しても許してやるよ。それじゃあ隊長、今日のところはこれで帰っておくよ。このままあんたと朝を迎えてもいいんだけど。それじゃあ困る人がいるだろう。じゃあね。私は夜の東京でも散歩してくるよ。どうした？考えることなんてないと思うけどさ。答えられない理由でもあるのかい？聞かれたらまずいとかさ。ここではっきりと言えないことが答えになってるんじゃないのか。あんたの気持ちは受け取ったよ。あとは行動するだけだ。悪いね。それじゃあ隊長、今日のところはこれで帰っておくよ。このままあんたと朝を迎えてもいいんだけど。それじゃあ困る人がいるだろう。じゃあね。私は夜の東京でも散歩してくるよ。大神さん、今の話本当なんですか？信じたいと思っています。でも答えてください。大神さん、今の話本当なんですか？私は今でも大神さんのことを信じていますから。いつかは私のことを見てくれると信じていますから。あの、それでは大神さん、私はこれで。私のこと見
見ていてくださいね。あの、それでは大波さん、私はこれで。今日はもう遅いですね。また明日お話ししていいですか？